ママドアを閉めてくれ。入っちゃう音。おはようございます。ちょっと今日手持ちだ、すごいクマだね、見て。クマっていうかね、もうなんかねあれなんだよね、多分もともとなんだよねこれ。おはようございます。髪の毛があんまり決まらなかったので今日は目だけの配信にしますね。おはようございます。朝配信めっちゃ久々な感じしますね。確かに、あ、昨日寝坊したんだった。そうだ、その前まではいろんな撮影とかあってなかなか朝の配信できなかったんですよね。そうだそうだ、朝の顔は毎日こんな感じ。でも今日は、まあ、この配信15分くらいやって次 LINE ライブもすぐやりますね。家事の準備をしっかりしてからね。朝ショールームいいね、やっぱりめっちゃ思います。朝のショールームはやっぱりやっていきたいよね、できるときは。うん、横長の画面は安心感があるね、本当に思います。めちゃくちゃ思います。それ朝はショールームホーム感、確かに。もっとアプガニキを知ってもらうためにもね頑張っていきたい、勝ち姉妹や。朝はちゃんとショールームやれたらいいなって思う、ね、あのお仕事がない日とかね、うん、思います。しかもここではチケットがね買えるのでたくさんやっていきたいよね。うん、はい、皆さん7月28日の新宿レニア来れますか？来てほしい、みんなに。すごい、え、今日朝ごはんが美味しくなくて悲しい。何があった？それ。さてどうしようかなって。え、ちょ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 、つねれ、つねれか。おはよう。みんなありがとう、来てくれて。てか本当にこの、ま、ここ最近って言ったんだけど、すごい鹿島に会えるよ。今思えば。ね。目をそらす。そらされてしまった。新宿レニーはねやっぱみんなに来ていただきたいライブではあるかな。今のアップガニキをやっぱり皆さんに見せたいな。新しい2期も見れる気がする。うん、新宿レニーはアップアップガールズかっこカリ兄さんのオープニングアクトで立たせてもらって、その時にアイドルって認めてくれなかったあの舞台監督さんがいたんですね。ニキのことをのアイドルだと思ってないからってずっと言ってた、ずっと言ってたね、ずっと厳しい言葉をくださってた舞台監督さんが私たちの新宿レニーのオープニングアクトを見て初めて褒めてくださった場所なんです。そうだからね、ちょっとねそこでねバンってなりたいんですよね。きっと皆さんにも素敵なライブが届けられるように気合を入れていきたいところでございます。
そうですね、まだその時は5人だったから9人になってもっとバンって行きたいなってすごい思います。皆さん楽しみにしていてください。よろしくお願いします。え、本当にお願い、お友達とか誘ってね、ぜひ来てくれたらすごい嬉しいです。どうかな、新宿に人来てくれるかすごい心配でもきっと来ていただけると信じて頑張りたいと思います。行くよ、どっちも。ありがとう。そう、昼も夜もねありますので、はよ、あ、ニュースたくさんやってますね、それね、びっくりですね。六本木フェス、もう今年も六本木アイドルフェスティバルに出れるということで、もうめっちゃ頑張ります別にね、そうですね、 LINE ライブでやっぱたくさん宣伝していきたいし、やっぱショールームでもねチケットがここで買えるので、皆さんに、うん、たくさん宣伝したい。13日のチケットの買い方わかんない、ポスに消えてくれるなんて。本当ですか、13日、13日、何があったっけ、あるあるある、わかった、聞いておきます。ちょっとしか残ってなくて悲しい、ごめんね、昨日はちょっと事故っちゃったからさ、 LINE ライブの履歴をねちょっと非公開にしてしまった、ごめん。ごめんね、ミスったの頭の昼また歌ってほしい。そうですね、歌いたいね本当に。13日と20日は運営予約、ごめん、そうなの、私の部屋が思いっきり映ってしまったんです、ごめんなさい。あー、みんな泣いてる、ごめんなさい。ハートもドヒロちょっとしか見れんかった、わかった。今度また歌う。次から気をつけるね。非公開にしたらもう公開できない。わからん。どうなんだろう。アンコール希望。わかった。アンコール希望。わかった。もうすぐ会社もそういうことしちゃうから、外のカメラにガムテープを貼っておくといいらしいです。わかりました。ね、梶島のものが映るくらいだったらいいんですけど、ちょっと家族のものがね、ちょっと映ってしまった気がしてすごい不安だったのでね、ちょっと公費公開にさせていただきました。すまぬ。アンコールあやちゃんです。 NG なしの家事、唯一の NG は家族かもしれない、もしかしたら バスタオルは大丈夫、ちょっとおーおかげ、ジンジ君しゃべり倒せる家事がすごい、ああ。なんかね、なんだろう、簡単に言うとテレビの方っていうのかな、テレビの方っていうのかな、に
梶島きっかけっていう、まあ、なんかイベントやってんだよねみたいな言われて、あ、そうなんです、1ヶ月に1回ほど私主催のイベントやらせていただいてますって、いろんなゲストとか呼んで、鹿島をきっかけにいろんな人が集まってくれたら嬉しいなと思ってやってるんですっていう話をして、どれくらいの時間やってるのって言って、1時間半ずっと喋ってますって言ったんです。したら、それは大したもんだねって言ってくださいました。私おしゃべり大好きでよかったってすごい思った、その時。そうそう、なんか1時間半ずっと喋り続けるのって結構びっくりされました。でも内容は本当に、まあ、薄いですしって話をしてるんですけど、でもすごいと思うって言ってくださったのが、その人に初めて褒められた時嬉しかったです。ハウス集めとかハート集めしてもここまでずっと喋ってる人いないって、え、本当ですか？女の子では相当珍しいよって。おしゃべり大好き、会島だからって、ゆるとか握手とか楽しいわって、え、それは私の方が楽しいと思う、負けない。私チケットの手売りとか握手会とか大好きなんでしょう。もうしゃべるのことが好きだからなのかな、わかんないけど、本当に喋ってない時はから食べてる、確かに食べてるか喋ってるかかなな気がします。えへ、喋ってるの大体芸人の人。なるほどね、対抗したい。うん、弱点逆にカレー、確かに。チーム改善してる人とかいる。いや、なんだろう、なんでこんな喋るようになったかっていうと、やっぱりアイドルで画面に映るじゃないですか。画面に映った時に自分は何をしなきゃいけないかっていうのを回あれされたことあるんですよ、聞かれたことあるんです。で、まあ、可愛いメンバーだったらどれだけ可愛く映れるかとかあると思うし、スタイルがいい子だったらスタイルをよく見せる立ち方をしようとかあると思うんだけど、会島の場合は何も持っていないので喋り始めたんだと思います、きっと。解決法はもちろん、まあ、あのアップアップガールズ過去2期と2期いられてる以上、それはこれからも追求していかなきゃいけないことなんですけどね。喋ってるか楽器やってるか、確かに。じゃあ喋ってるか食ってるか楽器やってるかか、分かった、面白いの、それ嬉しい。カジ、人の話聞いてるよって、うーん、聞いてるつもりなんだけど理解力がねちょっとねあれなんよね、やっぱり。ありがとう、あ、みんな、あ、嬉しいけどありがとうね。ありがとう、嬉しいってくれるのですかね、嬉しい、ありがとうね。いや、ショールームは本当にみんなが甘やかしてくれるわ、いえ、甘やかしてくれたらその甘やかしてくれた方向に向かっていけると思う。きっと、画面からいなくなった瞬間がギフト投げのチャンス。待て待て。私見れないやんけ。話なんてで込めてない番組だけど、そういうので先生できそうなレベル。本当に？アレックス、ありがとう。カニカニもらった。甘やかしたい。いや、ここまで人生で甘やかされたことってすごいないよね、やっぱり。うん。嬉しい、ありがとう。あやちゃんに星投げたい、ハート、ハートもらっちゃった、ありがとね。テレビとかだいたい
アナリコーダー秒でインパクトあっていいよね。だって本当にね、アナリコーダーちょっと最近可愛くしたいんですよね。ちょっとあれ探してこようと思ってます。デコレーションシール。このスタイルは家事にしかできない。本当ですか？嬉しい、嬉しいな。ジェームズさんありがとうございます。家事です。すぐ泣いちゃう。あー泣くことも多いよね私ね。本当にもうほんと気をつけないといけん。すぐ泣いてしまう。512日連続配信になりました。皆さんありがとうございました。どれぐらいでしょうか。1時間半後ぐらいかな。ちょっと準備するからまだわかんないけど、9時ぐらいにはもう LINE ライブは始められると思いますので、よかったら見に来てください。ということで、まず7月15日アプガフェスだと思います。なんで予想なんだろうね。アプガフェスがあります。9時前のありがとう。わかった。じゃあちょっと頑張って髪の毛しっかりやってご飯食べて、ちょっとメイクできてるかわかんないけど、ちょとりあえず LINE ライブ配信できるように頑張ります。1時間後ぐらいにはできると思う。8時50分。わかった。何かだと思いますって言っちゃった。みんなに会いたいもん、できるだけね。そして7月28新宿レニーでございます。これは本当にあります。ベジーさん面白い。ぜひお越しください。お待ちしております。ということで、お手を拝借、せーの、以上です。ありがとうございました。